どこ行ったかな。今度は何事？ご近所に迷惑でしょ？まこと？花火だね。花火？うん。花火はみんなでやるものでしょ？だから何度も言うけど、何かしたいことがあったら私に言って。無限にしないから。うん。花火したかったの？うん。じゃあ、今度みんなでしましょうね。あれ、何かな？違うよ、その隣。
あれって何かな？うん、初めて見た。掴むとどうなるの？本当にもらえるの？人形欲しい。僕に取れるかな？ふぐでも、やってみないとわからないもん。まだ心の準備が。うん。そうかな。僕、頑張る。やっぱり無理。上手なの？すごい。もういいよ。さっきも同じこと言ってたよ。でも、もう1000円以上使ってるよ。お金、なくなっても知らないよ。
使いすぎだよ。そうだね。ちゃんと動いてたよ。今日は運が悪かったんだよ。僕はいいよ。頑張ってくれたもん。それだけで十分だよ。それよりも、たい焼き食べて帰ろうよ。だったら、今日は僕のおごり。早く行かないと、お店閉まっちゃうよ。人参。私、人参食べれるよ。人参好きだもん。らっきょうも好きだもん。ふう、ふく、あれ？あれ？あれ？なんだか頭が痛いよ。私、お酒なんか飲んでないよ。
そんなことしてないよ。そんな、もっともらしく冷静に言わないでよ。何事もなかったように歩いていかないでよ。おはようございます。なゆきの様子はどうでした？本当にいてくれて助かるわ。さっきの嘘だよね。おはようじゃないよ。二日酔い？うわぁ、なんでもないよ。なゆき、コーヒーと紅茶、どっちがいい？コーヒー。ちょっと待っててね。もう、変なこと言わないでね。うん。いつも真面目に変なこと言うから。押したからだよ。私もそうだよ。今日は時間も余裕があるから、そんなに急ぐことないよ。今日は大丈夫だよ。
まだ8時過ぎだよ。今日はゆっくりと周りの風景を楽しみながら歩こうね。私じゃないよ。嘘だよ。もしかして昔のこと思い出したの？そっか。私、がっかりなんかしてないもん。これは問題なんだから。猫さん。猫さんがいるよ。そんなことないよ。おかしいよ。あんなにかわいいのに。私、行ってくる。止めないでね。ふう、そうだけど、でも可愛いもん。猫、猫。
私人間。そんなことないよ。あ、猫、猫。そういえば、私が猫さんアレルギーだってよく覚えてたね。よかったね。昔のこと思い出して。つまらなくないよ。すごく嫌なんだから。猫さん飼いたいのに、ずっと我慢してるんだから。嫌だよ、ぬるぬるしてるもん。ふさふさのカエルがかわいいの。私のとっておきだよ。ああ、今すごく失礼なこと考えてなかった？